おい、お前さ、そういうとこが極太が13万人で伸び悩んでる理由だと思うよ。やめろっつっただろ。やってらんねえよ。今日帰るわ。うん、これガチかもしれない。ワニ、レックスのレックスを言いました。うちはパーク立ち入り禁止なので、そこがいいんだ。極太の見解としてどういうことか。そうです。何の時間だよ。奇妙な入り口への扉はすぐそこにあるのかもしれません。どうも、極太のアヤマヤコウスケです。こんにちは。今回はですね、はい、未だに解明されていないオーパーツご紹介していきます。いいよ。大人気シリーズオーパーツ、もうそろそろなくなってきたかなと思ってたんですけど、はいはい、全然あるんですね。死ぬほどあるんだ。もう最悪なくなったら作ろうかなって思ってました。いやでもなんかオーパーツってそんな感じなのかもしれない。逆に逆に誰かがふざけて作ったものが意外となんかすげえもんができてて、ああ、ありえますね。では早速見ていきましょうか。はい、どうぞ。まず一つ目にご紹介するのがですね、はい、黄金のシャトルです。これは西暦500年から800年頃に栄えたコロンビアのシヌー文化っていう文化で発掘されたものなんですよ。はいはい。その名の通り黄金でして、うん、ちょっとまず画像をお見せしますね。こちらです。これもともと発掘された時、勾玉みたいに胸にこうかけるのはネックレスみたいなものだっていう風に考えられたんですよ。はいはい。でもこのシヌー文化で使われていたそのネックレスっていうのは動物の形をしているのが普通なのね。ああ、確かにこれ男性器の形にすごい似てますから、なんかそういう子供の、ええ、え、いや、違います。あ、違う。これはおちんちんではない。あ、そうなの。普通に民族的な男性器なのかと思ってた。ボケとかじゃなくて。あ、本当に思ってた。あ、本当に男性器なのかと思ってた。恥ずかしいです。これは飛行機って言われたんです。あー。うん。ちょっと見えなくも確かにない。そうですよね、うん。なんか子孫繁栄を意味してるのかと本当に思ってました。違うんです。うん、確かにちょっと狩りに見えるそうそうけど、はい、でこれだけ動物の形じゃなくて、まあ、飛行機に見えると、うん、当時作られていたこのネックレスっていうのがコウモリ、ムクドリ、エイ、トビウオ、まあ、いろんな種類の動物の姿でネックレスが作られてたんだけど、はいはい、これめっちゃ飛行機らしいの、はあ、いくつか見つかってるんだけど、コックピット、翼、飛行機の仕組みに沿って作られていたと。はいはいはい。でも最初にも言った通り、この文化が栄えたのって西暦500から800年のことなんですよ。存在するわけがないと。わけがないのにもかかわらず飛行機が作られていたっていうもんなんですよ。なんかね、うん、本当にこういう古代文明で飛行物体、はいはい、何個も出現してますよね。壁画に描かれてたとか、あるある。もうだから、うわ、その時本当は存在したのか、はたまたね、うん、なんか地球外の何かが来てたのか分かりませんけど。そうっすよね。専門家によると、なんか本当エンジンが設置される場所だったりとか、空気の取り入れ口みたいなとこもちゃんとあって、もうどう考えても飛行機のようなものだと。なるほど、はい、ただどっちかっていうと着陸っていうところに目を向けてるように見えるみたいな風に話してまして、飛行機というよりかは着陸船だみたいな風に言ってる専門家もいるのに。へえ。何を元にこれを作ったのかっていうのはちょっとわからないですけど、空から降ってくる物体を元に作っていたんだとしたら何かが来ていたのかもしれないっていう。はあ、なるほどね。続いてご紹介するのが古代電池です。電池が存在してたの、ちょっとこれはぽい。マジで、ああ、すごいな。1937年イラクの首都バグダッドの南側にある丘で古代バルティア遺跡っていう遺跡があるんですよ、うんうん、そこにですね、壺がなんか発掘されまして、それがイラクの国立研究所に送られてきたと。はいはい。その壺の中に円筒状の筒のような物体と、もうめっちゃ腐ってた棒が1本入ってていたと。ちょっとその画像一旦お見せします、ね、はい、こちらです。うん、男性器のようなものですね。うるせえぞ。あ、いや、あのボケとかじゃなくて。ボケだろそれ、ふざけんじゃねえよ。すいませんでした。もうこれ男性器なら全部男性器だ。すいません、申し訳ないです。気をつけてくれ、はい、でですね、はい、これがどうやら電池だと、うん、まあ、どういうものかっていうと、いろいろ研究されたんですけど、同じ遺跡からこれと同じようなものがいくつか発見されていまして、筒にこうぐるぐるこう鉄の棒が巻かれてて、うん、まあ、おそらくなんかの水というかの中に入っていたというふうに考えられるんですよ。はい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 。腐り具合から見て。なるほどなるほど。ついている物質を見てみたら、硫酸、酢酸、クエン酸っていうのがくっついてたね、うん、でそれっていうのは全部電気分解に使えるものだったんで。へえ、すごいな、うん、これ2000年前の遺跡なんですけど、だから
から人類は一瞬電気に触れているっていう可能性がちょっと出てきちゃった。なるほどね。何に使ってたんだろうな、その電池を。いや、ちょっとわからない。もしかしてだけど重機じゃないけど動かす何かがあったのかもね。古代電池に使う古代重機みたいになるものが、文献とかはなしに、モーターが作れるとしたらありえるかもね。すごいね、これは。わからないですけど、電池が発見したっていうなるとね、その使うものを想像しちゃうね。何かに利用してたかもしれないね。本来であれば電池っていうのは18世紀後半に発明がされたんだけど、もしこれが本当に電池であれば1800年以上前にできてたんだ。謎やな。謎だな。続いてご紹介するのはですね、はい、人工球体です。人工球体、はい、これは南アフリカの博物館に展示されているもので、直径もほんとちっちゃい4センチぐらいなんですけど、楕円形の形でその周りにこう3本綺麗な線が入ってるんですよ。まずその画像をお見せします。はい、こちらです。男性器のようですね。ふざけるんじゃねえよ。これが何なん？これが南アフリカの養老石鉱山から取り出されたものなんですよ。うんうん、でも養老石って何かっていうと、白っぽくてちょっと柔らかい感じの石で、昔からちょっと彫刻とかに使われていたものだと。最近だとなんか合成ダイヤモンドに使われたりする物質なのね。はいはい、何がじゃあ大パーツなのかっていうと、こいつが発見された鉱山が形成されたのが26億年前なのね。つまり人類が、あ、いねえじゃんってこと。そうなのに3本線が描かれた球体、これが本当に果たして人工物じゃなく自然なものなのかっていうことか。そう、ちょっとわからないんだけど、まあおそらく人工じゃないのかと。26億年前に何かがいたんじゃないのっていう。そうなんだよね。なるほど。はい、で、ここにズールー族っていう先住民がいるんですよ。ズールー族、はい。で、その先住民の言い伝えがちょっとありまして、はい、それが古代の航海者、まあ、海渡っていた旅人が石をこう掘りに来まして、それの掘らせてくれてありがとうっていう感謝の印として金属球を置いていったっていう言い伝えがあるの。うんうん、これがそれなんじゃねっていう伝承とちょっと重なる部分があってたりとかして、今の歴史の学び方だと人類が誕生したのが500万年前なんですよ。うん、だとしたら26億年前にこのような人工球体が存在するはずがないと、っていう風に考えると、もしかしたら俺たちは2周目の人類の可能性もまあ考えられるっていうことなんですよ。うん、その26億年前のものなのかな、そいつ自体が。 そもそもね、うん、まあでも奥生きる生き物もいるからな。そうね、死なない奴らとかいるから。いたからな。まあ、でも物質もそうなのかな、朽ちそうだけどね、奥もあったら。そうだよね。うん、しかも結構柔らかめの石だからやっぱり、うん、どうなんだろう、専門家でもないから分かんないですけどね。そうっすね、ちょっとまだ難しいですね、判断も。最後にご紹介するオーパーツがですね、はい、0.3 ミリの穴です。ペルーにあるブレインカ遺跡という古墳から首飾りっぽいやつが出土されまして、その首飾りっていうのが青い二枚貝をこうかけるやつなんだけど、その二枚貝に 0.3 ミリの穴が開けられていると。そのやっぱ技術がオーパーツ。そういうこと。それだけじゃなくて、はい、開いてる 0.3 ミリの穴に糸が6本通っていたと。うんうんうん、でその糸もヤバくて、要はその 0.3 に6本も入ることがさらに小さい糸ってことか。そういうこと。その6本の糸っていうのが250番手っていう細さなんだって。これ俺も分かんないんだけど、数値が大きくなればなるほど細いんですよ。うんうん、細くて軽いので、現代の技術で可能な細さっていうのが140なのね。もうじゃあ倍近くすごいんだ。そうで今も無理なの。あー、すごいな、この細さの糸を作るのが。じゃあこの当時のアンデス人もうそれをクリアしてたんだっていう風にしかちょっと考えられないと。凄腕職人がいたんじゃない。穴を開けるのもそうだし、糸を作るのもそうだし、うん、ちょっとダブルでヤバいやつがいた可能性がある。穴って何で開けんだろうな、針とかでもないじゃん。 0.3 の穴だよ。うん、しかも何がやばいかっていうと貝なのよ。だから脆いのね、すぐ崩れちゃうものに対してそれだけ小さい穴を開ける技術。それか 0.3 ミリぐらいの穴を開いている貝を見つけるのがめっちゃうまかった、はいはいはい、可能性はあるよね。そしたら糸はっていう、糸はもう伝説のババアがいたとかっていう可能性はある、ね、伝説の糸ババア。糸ババア、まああるけどね否定はできないですけど、まあ、可能性はやっぱありますよね。すごいな。僕ルートダイナマイトってことでしょ。未だに解明されてないオーパーツでした。なるほど。うん、いやもうね、はい、人知超えてん
るのか、それよりも継承されなかっただけでもともと人類はこの技術を持っていたのかっていうのが謎ですね、本当に。だからどっちもありえそうで、まあまだでもやっぱこれ系はスーパー職人説疑えないからね。そうだね、うん、まあ、日本刀がさ当時の作り方がわからないっていう事実があるから、うんうん、どうしてもその時にスーパー職人がいたんじゃないかなとか思うよね。そうなんだよな、結局今はそれを超える刀が作れないっていうのもね、なんでやねんって感じだけどね。そうそう、まあじゃあね、本当にどうやって作られたのか白黒はっきりつけてもらいましょう。極太の見解をお聞かせいただきたいと思います。いやーちょっと無茶ぶりですけどね、うん、まあ一応どういう風に今考えてるのかっていうのだけ考古学的に見解を落としたいと思います、うん、はい、これらはですね、うん、偶然です。二度と考古学を語るな。偶の善。以上、極太ありがとうございました。ごくんとロマゲットしてこなー。よー、ニュースです。はい、車泥棒、巨大なテディベアの中に隠れるもバレて逮捕俺が持ってるね、はい、こういうぬいぐるみの中にいたと。そう、車を盗んでガソリンを入れたんだけど金も支払わなかった。イギリスマンチェスターに住む18歳の少年が警察から逃れるためにコストコで売られていたテディベアの中に入って見事バレて逮捕されました。なんだこいつ、息してるぞってなったんだよなちょっとね、内容を言いますと、ドブソン君、今年5月に三菱の SUV を盗んで無免許だったらしいんですけどとんでもねえなあのそのままね走り続けて、うん、まあ、指名手配を受けていたと、はいはいはい、でガールフレンドの家に身を隠していたらしいんだけど、うん、まあ、警察はそのガールフレンドの家を突き止めたんですね、うん、ところがどっこい、どこを探してもいないと、はいはいはい、でも絶対にここにいるはずだと、はい、いう時にですね、テディベアが呼吸をしていたなるほど、おバカですね、はい、であのまあ警察がですね、うん、ここにいるなということで、うん、発見され9ヶ月の投獄を受けたということです。盗むな本当にそうですね、向こうの犯罪者やばいな、うん、テディベアに入った後に、うん、刑務所に入ることになってしまったと。うるさいようまいこと言ってんじゃないまあね、入れるのはね、うん、女性だけでいいですね。以上、極太ダイナマイトでした。黙れよありがとうございました。